よし、これで一通り物は揃ったな。それじゃ、グランサイファーに戻りましょう。うん、さっさと終わらせちまおうぜ。ところでよ、なんかさっきから妙な音がしねえか？なんだありゃ、トラブってんのか、あの船。だんだん落ちていってます。このままだと。やっべえ、あの飛び方じゃ島の外に落ちちまうぞ。空の底に真っ逆さまじゃねえか。ちくしょう、黙って見てられっか。なんか手はねえのか。私たちにできること本当にないのでしょうか。竜巻旋風脚。頼む、人手があれば死者は出ないはずだ。うやわー。だ、誰だお前、どこから落ちてきやがったんだよ。話は後だ、とにかく人を集めてくれ。おい、お前、しっかりしろ。あの赤鉢巻き、本当にあの船に乗ってたのか。事故に遭った割にピンピンしてやがるけど。すごいです、船から一度に何人も担ぎ出してます。これで全員か。それにしても乗り合いの船が落ちちまうなんて災難だったな、兄ちゃん。ああ、危ないところだった。この島の近くまで来たところで飛行機が魔物に襲われてな。うん？なんだ？飛行機って。うん？飛行機は飛行機だろう。ともかくそんなことがあったんだ。よかったです、空の底に落ちるようなことがなくて。そういや、船が落ちそうになった時、赤鉢巻きの兄ちゃんなんかしたのか。でっけえ声で叫んでやがったけど。ああ、一か八か飛行機から飛び降りて船体に蹴りを入れたんだ。うにゃ、まさか気空艇蹴っ飛ばして落ちるコース曲げたってのかよ。すごいんですね、龍さん。いや、この程度の力ではまだまだだ。なんかとんでもねえやつと出会っちまったな。でも龍さんのおかげでひどいことが起きなくてよかったです。まあそうだな。君はそのうちに何を秘めている。私ですか。やはりか。お、どうかしたのか、赤鉢巻きの兄ちゃん。青い髪の君、君がうちに秘めているものは何だ。え、何というと。明かせないのならそれでいい。君に勝負を申し込みたい。え、
私がですか？さっき一瞬だが黒い竜の姿が見えた。君は飛行術か何かの使い手だろう。気を竜の姿に練り上げるとはな、相当な使い手と見た。気って何ですか？それに私。そうか、君たちは気という言葉は使わないのか。飛行機も通じなかったしな。まあいいさ、拳を合わせればわかる。さあ行くぞ。ちょっと待てよ赤鉢巻き、ルリアは殴り合いなんかできねえって。そうなのか、なら無理にとは言わないが。って、なんだこりゃ、いつの間にか魔物が集まってやがる。おっと、飛行機を襲っていた魔物か。上で様子を伺っていたようだな。青い髪の君、まだ君に聞きたいことはたくさんあるが、続きはこの魔物を片付けてからだ。よし、片付いたか。やるなお前、よく鍛えたな。どうだ、一つ手合わせを。うん、お、どうした赤鉢巻き。そういえば俺の荷物はどこへやったかと思ってな。もしかして船の中にあるんでしょうか。いや、墜落しかけた飛行機から飛んだ時に持っていたのは覚えているんだが。でも赤鉢巻きがオイラたちの前に落ちてきた時は手ぶらだったよな。落としたか。え、落としたってどこにでしょう。おそらく空の底だろ。旅費もあの中に入っていたんだが。マジかよ、赤鉢巻きの兄ちゃん災難続きだな。なあ兄ちゃん、この辺には詳しくねえんだろ。オイラたちでよけりゃ相談乗るぜ。相談というと。見たとこ荒事も得意っぽいし、よろず屋でも紹介してやろうかと思ってよ。無一文はきついだろ。荒事、この辺りだとそういう仕事があるのか。ああ、魔物退治とか結構多いんだ。兄ちゃんの腕ならいい金出ると思うぜ。まあよろず屋に討伐依頼が来るような魔物は厄介なのばっかりだけどな。そうか、強い奴に出会えるなら紹介してほしいところだな。あ、兄ちゃん乗り気だな。じゃあオイラたちの馴染みのよろず屋を紹介してやるよ。へえ、この島の森はこんなに深いのか。修行にはもってこいだな。にしてもよ、赤鉢巻きはほんと修行のことばっか考えてんのな。金の心配はねえのかよ。ん？ああ、確かに飛行機に乗る金がなくて強いやつを探しに行けないのは困るが。あははは、たくましいんですね、リュウさん。
なんかオイラ修行修行っていう赤鉢巻き見てると昔のお前を思い出しちまうぜ。お前は物心ついた時からずっと剣振り回してたよな。親父さん追いかけるんだっつってさ。そうか、団長もずっと修行を重ねてきたのか。しかし格闘技だけでなく剣もか。貪欲だな団長。お疲れ様でした。依頼の品物確かに受け取りました。おや、ところでそちらの強そうな方は新しい団員さんですか？まあいろいろあってよ、よろずやにこの赤鉢巻きを紹介したかったんだ。なるほど、何かお困りのことがありましたらシェロちゃんにお任せくださいね。ああ、俺の腕を試せる仕事を紹介してもらえると聞いたんだが。おー、助かります。ちょうど人手が足りなくて募集をかけようと思っていたところで。お、なんか都合よく荒事の依頼が入ってきてたのか。はい、用心棒の募集がかかっていまして、このところ物騒ですからね。用心棒か、悪くないな、紹介してくれ。おいおい、報酬の話もなしにせっかちな兄ちゃんだぜ。ふふふ、依頼者はかなりのお金持ちという話で、報酬も結構なものですよ。ああ、すごい金額です。おお、そりゃ大したもんじゃねえか。俺たちも黙っちゃおけねえな。なんだ、お前らもこの仕事を興味あるのか。なあよろずや、その依頼って何人まで受けられるんだ。なんならこの兄ちゃんたちも。いや、俺たちが全部いただく。報酬も仕事もな、てめえらを殺してでもだ。おい、落ち着けよお前ら、いきなり何なんだよ。この人たち、なんだか正気ではないようだな。変な感じがします。なんだか魔性に似ているような。喋ってる場合じゃねえぞ、奴ら獲物を構えやがった。止めるぞ。面白い、かかってこい。戦いの後